田中林業の田中と申します。結構ね、他の工務店さんで森のツアーをやっていると思うんですけれども、小島工務店さんの場合はですね、本当にうちの木をしっかりと使っていただいてる中でのこのバスツアーですから、根拠的なものっていうのがはっきりと分かるツアーになっています。ぜひですね、参加していただいてですね、ご自分の家に使われる木がどういうふうな森で育っているのかということを実感していただければなと思います。田中林業の田中千代子と申します。実際にどんな山で育った木を使って、お家を建てているかって見る機会ってないと思うんですよね。それをですね、実際に五感を通してですね、いろんな植物、森にはね、様々な魅力がありますので、そういったものをですね、感じていただけるとても貴重なツアーだと思っております。木材の、ね、生産者としてもですね、実際にね、どんなお客様が私たちの木を使ってお家を建てて暮らしていくのかっていうのにね、実際触れられるとても貴重な楽しい時間になっています。中島材木店の蛭田です。ものづくりの真剣さ、それと高品質の木材を使用することでどういったことが可能になるのか、実際に高品質といってもどのようなことをしてですね、高品質な材料を提供しているのか、ぜひ感じていただければ。特にヒノキの匂いであるとか、ツヤであるとか、五感で体験していただければ、大変私たちにとっても励みにもなりますし、嬉しいことだなと思って、このバスツアーの方に参加させていただいております。中島材木店4代目の中島翔太です。入社して2年目になりました。小さい頃から父がこの職業をしているということもありまして、ずっと木に触れてきて、やっぱこう木の持つ自然の力といいますか、そういったものがやっぱ一番生活をする家の中にあるっていうのはすごい貴重なことだなっていうのをこう社会人になって思ったりすることがあります。こだわりを持った木材の家で、東京ウッドの家で、お子さんも楽しめる、そういったお家に住んでいただけたらなと思います。